着付け教室花田の市の山内芳水です。実は先日イタリアに旅行に行ってまいりました。そこで着物を着る機会があったので着物を着て動画を撮ってきました。今回はその動画をご紹介いたします。で動画をご紹介する前にですね、私がイタリアに旅行に行って思ったことなんですけれども、まずイタリアに限らずヨーロッパは石畳の道路が多いんですね。ですから草履は底の厚いもの、かかとの高いものを持っていくと足に負担がなくっていいんじゃないかなって思いました。それからですね、荷物がとっても増えてしまいますので、なるべく少なくするために今回私は半幅帯を持っていきました。やはり半幅帯の方が名古屋帯や袋帯よりも、コンパクトにしまえますし、あと帯枕を持っていかないで済むのでいいと思います。それとですね、あと、補正もちょっと少なめに持っていって着物を着ています。それではご覧ください。今イタリアのローマに来ています。ちょっとホテルで着物を着ているところです。かなり自宅と違うのでやりにくいけど頑張って着ています。今からローマの夜の街に着物で行きます。今からローマの街に行ってきます。今からローマの街に行きます。こちらはマルチェッロ劇場といって、紀元前に作られた円形劇場です。コロッセオはこれをモデルにして作られたそうです。そしてこちらがコロッセオです。紀元80年に作られました。ミラノ大聖堂ドーモです。大理石のゴシック建築です。中でちょうどミサをしていました。ミサの様子をしばしご覧ください。
らの大聖堂の中はステンドグラスがとても綺麗でした。次はベネチアです。ゴンドラ観光している様子です。ベネチアのサンマルコ寺院です。5つのドームの屋根からできています。内部は黄金のモザイクがとても綺麗でした。でも内部の、写真撮影ができなかったので、バルコニーに入場して、そしてバルコニーから外側を撮っています。これはフレスコ画なのかな、ちょっとよくわからないのですが、とても美しかったです。これはドゥカーレ宮殿です。次はピサの斜塔です。ロマネスク様式の塔で、頂上はゴシック様式の鐘楼です。塔は地盤沈下で斜めになって、途中で修正しているのでバナナ型になっています。こちらは洗礼堂です。ロマネスク建築の傑作と言われるドーモです。教会内部には説教壇など貴重な美術品がたくさんありました。フィレンツェに来ました。フィレンツェのドーモです。そして右の上の方に見えるんですけれど、まだかな？あ、今右上に見えてきました。ジョットの鐘楼です。これはサンジョバンニ洗礼堂です。ローマ市街地にあるバチカン市国です。ここはサンピエトロ広場です。サンピエトロ大聖堂です。キリスト教会としては世界最大級のバロック様式の、建造物です。内部です。バルダッキーノが見えます。
キリストを抱くマリア像、ピエタです。ブロンズ製の大天蓋、バルダッキーノです。バスがゆっくりと進んでいくと正面に高い高い塔があって、ちょっとこのバスの走り方では分かりにくいんですけど、今私たちがいるところは永遠の都ローマでも海抜が高いところ、その海抜の高いところに高い教会があって、そこに高い塔があるわけですから、正面に見えているこのピンチョの丘です。大きなシャボン玉を作っていました。ポンペイに来ました。猫の目。And then this street that I just... Não parar no caminho, né? ポンペイ観光のハイライトといえる秘儀層の壁に描かれたディオニューソス秘儀の図です。ローマのレストランに食事に来ました。すっごく大きなピザが来ました。カプリチョーザっていうピザです。食べる切れるかどうか分かりません。で、こっちが、水牛のモッツァレラチーズとトマトのサラダです。ローマのホテルに帰ってきました。いかがでしたか？海外で着物を着るととても土地の方にね、喜んでもらえます。今回もイタリアで、イタリアのお嬢さんたちが一緒に写真撮ってって言って近寄ってきてくれたりとか、あと道を歩いてるだけでも、道の両脇のね、お店の店員さんとかがチャオって言って手を振ってくれたりとか、あとですね、タクシーに乗ったんですが、タクシーの運転手さんがすごく喜んでくれて、そして英語でですね、そのタクシーに乗って目的地に着くまでの間、観光案内をしてくださったんですね。ですごくいい思い出になりました。皆さんもぜひ海外に行くときは着物を持って行って着てみてください。